がいっぱいです。流星が本当に雨のように降ってますね。こんなに美しい光景を実際に見られるなんて、本当に夢みたいです。願い事ですか？いえ、今日は大丈夫です。好きな人と一緒にこんなに綺麗な星空を見ることができているのに、これ以上願い事をしたらなんだかお星様に叱られてしまいそうで、今日はこれだけで満足です。お湯ですね。もう入っただけで痛みがなくなったような気分です。あたりの風景もすごく綺麗で、庭園も素晴らしいですし、本当に素敵な場所ですね。屋根があって星空が見えないのは少し残念ですが、いえ、これで良かったのかもしれません。先生と二人っきりで温泉を楽しめるだなんて、こんな幸せ、お星様には秘密にしておかないと。